体温チェック、正常な体温です。はい、あります。すごいちゃんとしてるわ。っていうかね、久しぶりに来たんですけど、今日はね全然人がいないですね。ほら、ホンダいい置いてるわ。あ、いいね、かわいいね。これはホンダいいアドバンスの方になりますね。いや、やっぱね、あ、こうやって比べてみたかったんや。こっちね、フィットハイブリッドと、ホンダいいね、ホンダいいのアドバンスをちょうど踏んでくれた。ブレーキ踏んでください。今中にいるんで、こうやって比べてみるとだいぶ違いますよね。こっちね買って495万ぐらい、こっちは200万後半ぐらいかな。いや、こうやって見るとやっぱね、フィットの EHEV、これかなりね優秀だと思います。ちなみにこれ N ワゴンね、N ワゴンもまだまだ新しいですね。これ確かかなりコスパの高い、そうそう、143万で買えるんよ。ホンダセンシングの標準装備でついてます。この2台の差がなんと280万から90万ぐらいの差。いや、高いね、高いけどかっこいい、かわいい電気自動車。ここで確か、ほら開いた。こっちがね、急速充電 C 対応で、こっちが 200V か。ここガラスやから指紋が残りそう。ほら298万ね、普通のホンダ E で、250万ぐらいなんで、いや高級車よね。ちなみに WLTC で259か、アドバンスの方は全然走らんな。電気自動車ですけど距離はあまり走りません。あ、やっぱええわ、やっぱいいわ、やっぱホンダいい、いいわ。あ、接地面が高い。あれ、こんなに接地面足付き上の方やったかな。ほらほら、モニター、これここで、ここね、ほらドアミラーがないので、こうやったら、あ、結構なんていうの、ワイド、これ調整できるのかな。ほらほら、一応スポーツモードと普通のモードになるやつ。あ、やっぱホンダいい、ええわ、やっぱいいわ、これ買って正解。うん、これはねちょっと高いお値段でしたけど、満足度はかなり高いですね。そうそう、これもらって帰れるんかな。ホンダ E のねカタログこんなんなんですよ。すごい、なんかアップルの商品みたいですよね。アップルのカタログみたい、何にも載ってないっていう、こんなペラッとした。あ、これポスター E 貼っとこうかな。あ、悲しい時、怒ってる時、じゃあこれ悲しい時か、これ悲しい時、怒ってる時みたいな感じで、このカタログもらって帰ろう。そうそう、これデジタルね、インナーミラーというかデジタルルームミラー、これは普通のホンダ E はついてません。でコンセントがね、やっぱね、これが欲しいわ、やっぱ。あー、で一番実はかっこいいなと思ってるのがこれ、この昔のなんかラジオみたいなこのデザイン、最高じゃねえですか。いや、質感高いわ、すごい。これね、ほんまもんの木じゃないんですけど、指で触った感じちょっと木目を感じますね。なんか木目感じる、なんかザラッとしてんね。あ、やっぱ質感いいわ。これ iPhone の人はこれポチッとできないんですけど、あ、これ買ってよかった。そうそう、やっぱこう足元がだいぶ高い位置にある。やっぱ後ろはこんなもんか。あ、でもこのファブリックの素材感がすごい気持ちいい。これね、アコードのフレームの使ってるというシートなんで、すごいやっぱね上質感を感じる。コンパクトカーなんですけどね。ほら、でこれほら、
こう独立してこっちに回るんよ。ほら消しとこ。あ、このシート改めこの間ちょっと余裕なかったんですけど、改めて乗ってみるとすごいやっぱこう生地感がいい。ここなんかねちょっとほらこう掘り込んでかっこいいっしょこれ。なんかねすごいデザインセンスがいい感じで、これ開かないサンルーフね。これ開いて欲しかったな。あ、ちょっとライトつけよう。かわいい。あーかわいい、めっちゃいい。いやーこれはちょっとかなりいいぞ、かなりいいぞ。これはこれ買ってよかった。ちなみにここにもつきますんでね。これブレーキ踏むとここ横棒2つ、かわいい。ここに隠れミッキー、ミッキーちゃう、隠れホンダイ。ほらホンダイね、小さいホンダイおるんだよここに。これみんな知らんかったやろ。あとやっぱこれ光ってほしかったな。あ、開いた、うん、後ろは狭い、もう知ってるよ。あ、でもここに、あ、コードね、これ200ボルトか。やっぱね、肘掛けぐらい欲しいわな。ホンダE乗った後の約300万ぐらいの差のある。お邪魔します。あ、やっぱね、足付きがいい。あの、私これで慣れてるんですよ。ここだいぶね、ほら掘り込んでるでしょ。この差が結構大きい。うん、あー、そうそう、この高さね、本来あるべき。あーどうしよう、こっちもいいな。これ300万の差か。普通やったらこっち買うぞみんな。いや、このね、やっぱホンダ E と一緒で、このシートのこの肌触り、このファブリック感、このホンダのファブリック感のね、シートの布めっちゃいいと思います。で、これちょっと若干こっち、ここ行あれやったんですね、行ちゃんは、合皮あー、いいな。ハンドルもよく似てるしな、ここスポークないしね。これでよかったんじゃん、これでよかったんじゃねえか疑惑あるけど。わあ、後ろもゴージャスね、意外とフィットって。でもやっぱ私が乗るならホンダいいかな。あ、でもやっぱドア周りのデザインとか全然違う。後ろお邪魔します。あ、広い、全然広い。ホンダ E 450万から500万ありえん金額でも、かなりのね魅力満載ですよね。あ、やっぱパイロットスポーツミシュランのタイヤかっこいいな。これフロントとリアでね大きさ違いますんでね。リアが225の 45ZR17 17インチ、これ太いんよ。ほら結構太いやろ。ちょっとフィットと比べようか。こうやって見るとかなり細いですね。 CT125 これね、これかっこいいよな。昔のハンター株のリニューアル版といいますか、このこれが特徴的なんよね、ホンダウィング。125cc なんで2人乗りができます。ここ LED になっとるんやな。あ、かっこいい、この赤色かっこいい。で、ここに確かエアダクトが上にこうあったような気がする。あ、これや、これがエアダクト、上に向いてるでしょ。だから水にね使っても少々は壊れないという代物。これまたがってええんかな。懐かしい、昔カブ乗っとったからな。
普通のマニュアルじゃないんです、これね。ここにクラッチがないやつ、ガチョンガチョンいうやつね。おお、こんなメーターなんや。今日は空いてるわ、今日は空いてるわ。おー、CBR や、かっこええ。セイコーのホンダ E の時計が出てます。あ、ホイールのあのデザイン似てますね。なるほど。で、これこっちのが欲しいわ。これ24,000。ホンダ E の当時のあのこのコンセプトモデルね、今の形になる前のデザインですよね。あ、このドアのね、ドアミラーのとここっちの方がデザインかっこいいな。あ、ホイールこんなんなんや、かっこいい。24,000円です。2020年販売予定、まあ今販売ですよね。フランクフルトモーターショーに出とったのか。2017年に出てたモデルですね。うわ、どうしよう、これ買って帰ろうかな。これ普通にネットで売ってんのかな。後ろこんな感じです。四角目やったらやな。いいね。はい、というわけで、ホンダの青山ウェルカムプラザにやってきましたっていう動画でした。